あるんでしょ。走るの。これを何作ってほしいの？うん、作るか、じゃあ作ってあげようか。後編の分も？後編の分も作るの？またこうめんどくさいものをもらってきましたね。2両あんじゃん。あれ新幹線があれハサミにするのよ。ハサミ。作る時間かかるよ。ちょっとあんちゃん作ってあげようか。満足してくれますか？それで作ればいいの？でもカッパが見てるやつね。これ見てるし。はい、作って。やっぱり疲れちゃったからな。やめようかな。作ってる。はいはい、作りますよ。来たー。ここが冷たい。お腹に冷たい。まだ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 です。これでガチ。これでガタンガタン。ちょっと待って。見てこれガタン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 。大丈夫だよ。待って。プラレールがあるじゃん、かしこうやって車行って、こうやって、こうやってやるの。なんでぐちゃぐちゃにするの？これが組み立てるんでしょ、これを切ったから。待ってやんさ。めんどくさいな。これ中でこれ作って、完成完成。これも作って。もう一両作んの？うん、もう一度。一個作ったから。もう一度これだ。これ。完成しないやん、これと。何？これで。もう一個できたじゃん、ほらほら。でも。ほら。でも、こうやって二つに、もう一個作る。もう一個作んの？もう一個。いいやん、一個。これできた。さっきだ。これあれだね、中間車両だね。見て。かなり手引きをしちゃった。はい。二人もちったし。ほら、ニーニーいいな。ニーニーほら。それこうちゃんに渡したらぐしゃってするからね、こうちゃん渡しちゃダメよ。はい、完成です。これで完成が足りない。これでガタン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 。ここにでもはい、完成。完成だよ。これでカイトのプレゼント。そうでしょ。